皆さんこんにちは。さあ今日はですね、すごい久々、DJI ポケット2、これをね車にマウントしてね車載やっていきましょう。ちょっともう設定がねだいぶド忘れじゃないですけど、ちょっと忘れてしまって、カメラの位置とかね少しね違和感のある映像になってる、かもしれませんけども、どうかねちょっと許してください。さあそしてここのね景色、皆さんね、見えるでしょうか。真っ白といえばですね、やっぱ霧、はい、いよいよもってこうノームのねシーズンがやってきました。なのでねとってもなんかねこう全体的にもやっとした感じの映像がね広がってる、かと思います。まあそうなんですよね、釧路ってねこう夏、まあ春からそうなんですけども、だいたい秋くらいまでねかけてほぼほぼね、天気はこんな感じですね。まあ、冬になるとね、トカチバレじゃないですけども、基本的に日照時間非常に長くて、晴れの日は続くんですけども、やっぱり春から秋にかけては、もうずっとこうね、もやもやっとした感じの、なんかこう、陰鬱なね、まあ、景色が広がっています。で、しかもこれ、湿度が高いんでね、洗濯物がまあ、乾かないんですよ。もう1日くらいね、部屋干し頑張ってるんですけどね、全然ね、半分も乾いてない状態で、ちょっと洗濯もね、大変な時期ですし、まあ、あとね、まあ僕とかそうなんですけど、うちのチャンネル見てくれてる方だったら、まあ、カメラのレンズとかですよね、もうレンズがね、その部屋の隅っこに置いておくと、まあ、かびてしまう可能性もあるので、まあ、防湿庫はね、まあ、必須というような、状態になってます。まあ、こことかすごいですね、前の景色見えますかね。カメラとかだったら案外ね霧の感じっていうのは出にくいかと思うんですけども、まあ、ちょっとこの不思議なサイレントヒルみたいな、まあ、雰囲気がね、出ているでしょうか。まあ、そうですね、今日はその釧路のこう本気を出した霧の景色を見つつ、ここ最近のちょっとこうデジタルガジェットの話でもしましょうか。いやここ最近ね新商品が立て続けに出てますよね。まず最初に僕が気になったのが、あれですね、ソニーの新型のマイクか EC1B10 でしたっけ。前のねEC1BM っていうねショットガンマイク、あれがねすごいねいいなって思って僕も買おうかなって思ってたんですけども、もう買おうかとしたタイミングで半導体不足ですかね、あと物流とかの、まあ、混乱もあってね全然在庫が、復活しません。半年くらい待ったのかな、それでも復活しないんですよね。で今ね中古とかでも少し出回ってるんですけども、価格がねもう定価の2倍くらいになってしまって、とってもちょっと手が出るような状態じゃないというか、まあ絶対必要かっていうと、まあそうでもないんですけども、あったら絶対便利なんですよね。ちょっと前に小樽に観光行ったじゃないですか。その時の人力車の映像、まあもしかしたらこう見た方、いるかと思うんですけども、その人力車のね、映像の音声がカメラの内蔵マイクだったんで、どうもね、まあ聞きづらかったりのかの風の音とかがバンバン入り込んで、いやこれちょっと厳しいなっていう状態だったんですよ。でああいった時にソニーの純正のショットガンマイクがあればきっとねすごいクリアな、まあ、音声で撮れたんだろうなって思って、やっぱりその基本的には今みたいにこのピンマイクで音声僕は撮るんですけども、カメラの内蔵マイクもやっぱね綺麗に撮れた方が、なんかあった時に例えば、そのピンマイクが断線してたりとか、そのリニア PCM レコードの電源入れ忘れたとかってことがあっても、まあ、最悪そのカメラの、内蔵マイク、まあ、もしくはそのショットガンマイクでね高音質に撮れてればなんとかなるじゃないですか。まあ、そういった意味でもね、そのショットガンマイクは1個欲しいなとは思ってたんですよ。でソニーの、EC1BM でした EC1BM か、あれはですねその全方位とか、正面とか横にとかって結構、ね、その音を拾う、場所とかもねいくつか選択ができてすごくいい商品なんで、まあ、ソニーの、カメラ使ってる方だったら絶対1個は持っておきたいかなと思ってたんですが、まあ、さっきも言ったようになかなかね手に入りづらい状態が続いていました。でそうこう言ってるうちにそのまあ新型ではないですよね、まあ、その小型バージョン ECM-B10 っていうやつが出ました。あれねマイクのカプセルがあれ8個から、8個じゃん、数ちょっと忘れましたけど、なんか4つ目で減ってんですよね。まあ、減ってはいるものの、その音質とかその辺はあまり変わりがないみたいなんで、でそれは来週から予約開始して7月29日発売なんで、まあ、予約開始したらねそれは早速僕もね予約しようかと思います。
本当あのねソニーの、今 α7-4 使ってるんで、それとも相性きっといいはずですし、まあ、前のねあの EC1BN に比べて若干ちっちゃいんで、ジンバルとの親和性も、まあ、高いかなと思ってます。ただあのクレーン M3 とかにはおそらくは、まあ、搭載できないでしょうね。もうクレーン M3 は、α7-4 と16-35 とか 20mm1.8 のレンズ1個つけただけでもほぼほぼカツカツなんで、上にさらにちょっとちょんまげマイクみたいなのをつけるのは、まあ、難しいかもしれません。まあただ本当ね、すごくいいマイクだと思うんで、これは届いたら、まあ、すぐレビューしようかなと思います。はい、まあ、まずその一つ目ですよね。で2つ目なんですけども、まあ、ジンバルですね。ジンバルがね立て続けに2つ発表されて、まずのゼウンのウィービル3、あれが発表されましたね。だいぶ形がね、あの前のウィービル S とかとウィービル2かのウィービルシリーズから変わって普通のジンバルみたいな形になってるんですよね。であのフロントのグリップっていうんでしょうかね、あれがどうなったのかなっていうと、なんかジンバルの下部の方にあのねパン棒みたいなのがくっついてて、それを持ってね、あのいつものあのウィービルスタイルの持ち方にしろみたいな形で、だいぶまたね様変わりしましたね。で、まあ、あのジンバルを使う上で結構問題になってる手首 の疲れってですね、結構まあジンバル自体がやっぱ2キロね、全体的に2キロくらいあるんで、ずっと持ってるとやっぱ手首とかの負荷が結構出てくるんですが、まあ、それをなんかサポートするためのなんかパッドがついていたりとか、あと何ジンバルに内蔵マイクですかね、なんかビルドインマイクって書いてたんで、なんかそういったものもついてたり、あとまあのクレーン M3 からも搭載されたあのフィルライト、あのビデオライトですね、それがついたりと、まあ、そのジンバルだけじゃなくて、まあ、様々なそういった撮影に、まあ、便利なものがついているみたいですね。いやそれにしてもあの形は本当に変わってしまったんで、今までそのウィービルシリーズの形状が良くて使っていた方からするとどうなんでしょうね。あそこまで変わってしまうと、いやちょっと今回見送るわって方も、もしかしたら出てくるかもしれないですよね。まあただそのレビュー動画も海外なんですけどね、海外で先にもう発表されてるような動画とか見ると、まあ、そこそこそのパワーとかもありそうですし、まあ、比較的コンパクトなんでね、なかなかあれはね良さそうなんではないでしょうか。もしかしたらねうちのチャンネルでも取り上げることが、あるかもしれないです。まあもうちょっと時間かかると思うんですけども、はい。でまずその一つ目ビービル3ですか。で昨日ですね、まあその動画撮ってるその前の日なんですけども、DJI からあの浪人の新型ですね、 RS3 と RS3 Pro、 この2つがね発表されました。まあ、それ以外にもあの DJI はあのプロシリーズって言って、なんかあのワイヤレストランスミッターとか、とライダーシステムか、あのカメラの、マニュアルフォーカスのやつもオートフォーカスっぽく使えるあのセンサーとかもね発表したんですが、まあ、その中でジンバル RS シリーズの新型が出ましたね。デザインがねそこまで変わってない、 僕今 DJI の RSC2 を使ってるんですけども、それからそこまでね大きさとかサイズとかは変わってなくて、まあどっちかというとこう内部の機能っていうんでしょうかね、あのボタンの配置がちょっと変わったりとか、あと液晶がでっかくなったりとか、まあ、あとね一番大きな違いはあの DJI ポケット2みたく、あのジンバルの電源を切ると自動的にこうロック、カチャッとあの初期位置に戻ってロックがかかるっていう、まあ、仕組みが採用されたり、あとスリープモードにしてもこうロックがかかったり、電源入れるとまあ自動ロックが解除されたりと、まあ、なんか非常にこうね、ジンバルの使っててちょっとめんどくさいかなっていうところがまあ修正されたり、あと RS3 は一応その RSC2 の後継機に当たるんですけど、その上位機種の RS2 か、あれのシステムとかも一部採用されたりと、まあ、順当にアップグレード、した感じですかね。で RS Pro の方は、まあ、本体より大型化してこうシネカメラとかね、そういったものも、搭載できるようになったりと、まあ、よりプロ向けのデザインに、まあ、なっていたりします。ただその手ブレ補正とかに関してはなんか従来よりかも 20% アップしたって言ってますけど、そのどのくらいなのかってのはちょっとわからないっていうかね、のレビュー動画とか見てもそこまでなんかめちゃくちゃ違いが出たかなっていうと、まあ、そうでもないんで、
まあ、難しいですね。今 RSC2 使ってそこまで不自由しない、まあ、ちょっと使い込んできたんで、ロール軸とかパンの、ね、ノブがだいぶ緩んできてしまったってところはあるんですけども、それ以外はね、なんか全然こう不便は感じて、いないので、どうですかね。で、本体価格、一番コンパクトで安価な RS3、 あれが確か6万ちょっとなんで、ちょっとさすがに、まあ、もしこれでね、今使ってる RSC2 が壊れたとかっていうんであれば全然買い替えるんですけども、まだそこまで下手ってもいないしなっていう。でも日常使いとかあったらね、クレーン M3 の方を持ち出しちゃうことも多いんで、なかなかね、その中型のジンバルって使う機会も、少ないですかね。はい、まあ、こんな感じでね、DJI の、 その新型のジンバルは、まあ、そこまで大きなその違いっていうのはないんですが、まあ、順当にね、システムとかそういったところがアップデートしたかなっていった感じです。はい、皆さんはね、その気になる商品、出たでしょうか。まあ、確かね、今日であれば、スマートフォンかな、オッポか何かが、オッポリノ 7A とかが発表になったかと思います。まあ、こんな感じでね、ここ最近いろんなね、デジタルガジェット新商品が出ましたけども、皆さんは何かいいものありましたか？僕はとりあえずソニーの新型の、ショットガンマイクですか、あれはね、購入予定ですかね。あとは、ジンバルに関してはちょっとまだ未定っていうかね、予定はないんですけども、でもね、まだはっきりとは言えないんですけども、フェイユテックの方からはね、ちょっと新しい商品、うちの方でね、紹介できる予定があるので、はい、そちらの方はね、気長に待ってください。はい、ということで今日はね、この釧路の霧の景色を見ながら、新しいガジェットの話をしてみました。ここまで見ていただきありがとうございました。この動画がね、皆さんも何かを参考になれれば幸いです。で、今後ですね、こんな感じで釧路のいろんな風景とか撮りながら、雑談やっていきますので、チャンネル登録してくれると嬉しいです。では次回の動画でお会いしましょう。さよなら。